翡翠小太郎とサインチェンツォ正の笑う門にはグリーンズ、今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。今日もよろしくお願いします。ありがとうございます。今日はですね、はい、世界最速で世界を変える方法。世界最速で世界を変える方法があるんですね。あります。最速で。最速です。世界最速で相当速そうですけど。最速です。最速ですか。はい、変えれちゃうんですね。前世紀のアイルトンセナを超える。前世紀のアイルトンセナを超える F1 レーサーですね。音速の飛行士。確かに、うん、超えちゃう。音速超え的なノリなんですね。もうじゃあもう超えちゃいます。それは速いですね。最速感ありますね。それは高速で世界を変える方法です。高速で最速で世界を変える、すごいですね。じゃあ絶対的な、なんか、まあ、誰でもできるってことなんですね。それは逆に誰でもできます。わ、一番いいじゃないですか。誰もが簡単に世界を変える方法がある。そしてそれをあなたにもやってほしい。なるほど。それが今日のお話でございます。なるほど。ありがとうございます。どうも。とても楽しみでございます。それがどんな話。もう今はそれを最速で聞きたいんですけども、教えてもらえるんですかね。ちょっとこれね、あの、はい、僕はそのオンラインサロン、はい、翡翠ユニバっていうのを、はいはい、うん、そこで毎月毎月ね、お呼びさせてもらってるのが頂上戦士ケルマディックさんという方なんでね、はい、うん、まあ、本もたくさん出ててね、人気の、うん、そのまあ目に見えない世界をもう40年近く研究してるね、うん、パラレルワールド含め本当にいろんな不思議なことをたくさん研究してらっしゃる先生なんだけど、うんうん、そのケルマさんがね、うん、教えてくれた世界を変える方法、それはね、はい、顔をあからめないでね。まさか、え、待って、そんな内容なんですか。そんなちょっと俺は顔をあからめて言うけど、はい、あ、そうなんですか。もう顔はあからめないでね。僕あからめやすい体質ですけど大丈夫かな。ちょっと今急に不安になったけど大丈夫かな。結構ハレンチなこと言う。ハレンチなんだ。でも世界を変えるためには背に腹変えられない的なとこちょっとありますよね、やっぱり。世界変える方法。なるほど、ハレンチなんですね。うん、最速で変える、ね、はい、ベロチュー。ベロチュー意外なとこ来ましたね。業界用語で言うとベロチュー。どの業界かによるけど、ベロチューなんで。通常用語で言うとディープキス。ああ、なるほど。一般的な、言葉で置き換えるとディープキス。なるほど。業界用語で言うとどの業界、頂上業界なのかな、わかんないけど。ベロチュー、またはディープキス。またはの。うん、ああ、そうなんですか。結構さ、なんでベロチューがいいかっていうとね。はいはいはい。ちゃんと理屈があってね。あ、そこはなるほど。でケルマさん曰くね、はい、うんうん、体の9割は、うん、菌とか、まあ、微生物が、うんうん、まあ、占めてる。確かに。っていうわけでね、うんうん、例えば食べたものを消化するとか、うん、皮膚の代謝とかも、うん、その菌や微生物が体の中の、うん、9割占めてて、うん、その微生物が働いてくれてるからこそお肌が新陳代謝するし、食べたものが消化されるし、うん、食べたものがそのトマトを食べても血液になったりね。あ、まあ確かに自分の体一つでやってないんだよね。そうですね、いろんな微生物や菌の力を借りてやれている。確かにそうですね、うんうんうん、しかも実は、うん、人間よりも体の方が進化してるのね。人間よりも、あ、その菌とかってこと。人間の意識よりも、はいはいはい、微生物や体の方が進化してるわけ。なるほど。例えば、はいはい、例えばね、はいはい、人間って血液作れないわけ。確かに。でも、そうですね、体は、はい、食べたものから血液作れるわけ。いや、本当ですね、確かに。人間の英知では、うん、まだ血液ゼロから作れない。本当ですね。輸血とかし、ね、って言っても、うん、言ったら集めて、ね、もらって、確かに。だから血液作れない。そうですね。だから献血してもらわないと、血液が。でも、そうですね、体は作れちゃう。確かに。しかも今、地球上って戦争してるでしょ。うん、ウクライナ、ウクライナ、ね、うん、まあ、そうですね、はい、でも体は、うん、臓器同士、うん、違う臓器同士が手を取り合って、うん、助け合って調和を取ってる。なるほど、うん、全然違いますね、その外と内側の世界がまた、うん、そうそうそう、はいはいはい、
例えば、俺はね、すごく鼻水が出るんだけど、鼻の調子が鼻炎で悪くて、で、それは整体師の先生によると、翡翠さんは考えすぎたり、頭が常にね、まあ、本をたくさん書いてることもあるから、考えたりすごくするから、頭にエネルギーが上がりやすくて、それを下に下げるために鼻水が出てくれているっていうね。なるほど、メカニズムがあるんですみんね。な協力して、はい。やってくれているっなているうほね。ど。でも人間はまだそこまで体のまでは進化してないから戦争しちゃってるけど、体はもう臓器たちはもう手を取り合って調和して協調して助け合っている。だなるほど。から体の方が進化してるわけ、人間確のか意に識そうより。ですね。だからそのね、進化してる微生物たちや菌たちがね、一斉に交流するのがベロチューだ。なるほど。相手と、そっか、その話忘れてた、今ちょっと。多様 性が生まそうれてくるわかけ。な、ベロ金チューとと金が交流するってことなんですね。混じね。り合う。なるほで、ど、これなるはほ俺あど。る先生から聞いたことがあるんだけど、その神社参拝の神髄っていうのは微生物の交流であるって教えてもらったのね。ある先生からね。で、どういうことかっていうと、各神社って、それぞれ一宮、二宮、三宮っていうのがあって、神社長が決めてるのね。例えば埼玉県だったら氷川神社が一宮だしね。で、その各県のね、一宮っていうのは、やっぱり自然が豊かなところにあるのが多いのね。で、一宮っていうのは、その土地の一番古い微生物や菌がいるところが大体一宮になってる。だから一宮に参拝することで、その土地の微生物と土着の古い微生物と自分の微生物が交流する、いわばその微生物のベロチュー状態が神社参拝。なるほど。意外な展開、意外なことを行われてたんですね、その神社では。だから神社 参な拝っるていうのほは、ど。その土地の古くからいる多様な微生物と交流する微生物温浴っていう意味もあるわけね。面白いですね。確かに、そっか。でも神社参拝できても、ベロチューはね、なかなかそんなみんそうなとするでわけにいかないじゃすね。そない。うですね。誰でも書いてもらわけにいかないですからね。じゃあベロチューしなくても、その微生物交流が、人と人との微生物交流ができる方法がある。なるほど。今日は救いの方があるわけですね。他の方法で。で、それが何かっていうと、日常でできる微生物交流の方法があるわけ。それ耳寄りですね。日常って大事ですね、やっぱり。で、これはまたね、ケルマさんの話じゃなくなって、今度はこの開運アドバイザーの蔡亮平先生っていう方からね、教えてもらった話なんだけど、蔡先生はまあ中学校や高校にね、講演しに行くケースが多くて、で、やっぱりその講演してると目がキラキラしてる子とかね、やっぱり何人か分かるんだよね。で、なるほ目がど。キラキラしてる子たちってどうしてこんなに目がキラキラしてるんだろうっていうんで研究したことあった。で、そうしたら共通してたことがあって、お弁当にあるものが入ってるんお弁当なんですね。だって。で、それが分かってから、学校でね、公園に行って、あ、目がキラキラしてるな、この子生き生きしてるなっていう子に、ね、君お弁当にこれ入ってるでしょうって言うと、蔡先生なんでわかるんですかってなっちゃうような。なんだろう。お弁当に入ってるもの？共通してたんですね。なんだろう。蕗の薹の天ぷら。そんな渋いものなんですか？ 季節限定じゃないですか。蕗のそれは薹。ね、俺の大好物。大好物だったんだ。今明かされました。翡翠小太郎の新着隠された、今で多分どこにも行ってないかもしれない、この情報。蕗の薹の天ぷらが大好きという情報が今、ちなみに話変わるけど、話変わりましたね、確かに。かみさんとね、社内恋愛で結婚したの。で、かみさんが一時期お弁当を作ってくれてた時期があっいいって、すね。なんかね、お弁、あのー、まあ、ハンカチみたいなやつでくるんであるんだけど、形がめっちゃ変だったのね、ある時。そうなんですか。そして開けてみたら、お弁当の上に缶詰が乗ってるだけだったの。マジ、待って、マジで。切なすぎる。
確かに形変わりますんで。美味しいけどね、寒天は。なんだろう、この形って思ったらね。なるほど。ご飯の上に寒天が乗ってるだけだったことがある。結構衝撃的ですね、なんか。缶詰弁当だったんですね、なんか。ちょっと びっくりしますね、それ、なかなか。うん、俺は愛されてないのかもしれない。初めてその時思ったね。弁当で伝わるものってやっぱりありますね。なんかないんだよ。それはそうですね。じゃあ缶詰ではなさそうです。どうでもいいんだよ。それは目キラキラしてないですよね。缶詰だったらやっぱりちょっとなさそう。大先生が。はい。なんだろう。なんだと思う。共通してたんですよね。ちなみにキャビアではない。キャビアだってほしくない。それは本当にお金持ちの家の話になっちゃうんで、キャビアであってほしくないな。八つ橋でもない。八つ橋弁当に合わないな。そして生ものだし、ちょっと美容だな、弁当っていうの。八つ橋丼ではない。八つ橋丼は食べたくないな。やめてほしい。ちょっとそれを、なんでわかるんですかっていう生徒もどうかと思う、それに対して。でもどうかと思う。八つ橋であってほしくない。なんだろう。なんかわかんないけど、まあ僕、なんか、いわゆる、そんなに、変わったものじゃないんだとしたら、だし巻き卵とか。だし巻き卵、うん、違います。違いますか。ちなみに、しらす丼でもない。しらす丼でもないでしょうね。そうね、江ノ島で食べるみたいなイメージありますけど、なんか、ね、はい。日本作家の、のぶみさんとね、一緒にしらす丼食べたことあるんだけど、はい、のぶみさんがボソッと言ったのがね、はい、これ、どれだけの命がこの丼ぶりになるのかなって言われた。うん、確かになんか、そうだな、そう言われると僕もちょっと考えちゃうな、なんか。しらす丼食べる箸が止まったね。そうですね、止まりますね。ちょっと、僕もそれ聞いちゃうとなんか今後考えちゃうの、なんかちょっとそこ見ちゃうと、命で考えると、な、確かにちょっと一旦箸止まりますね、ちょっと。そんな話はどうですか。直美さんの中純粋さというか、なんていうかね、ピュアな思いが伝わってきましたけども。なんすかね、まあ、唐揚げとかではなさそうな気はするんですけどね。よく考えて。あ、そっか、ディープキスの下りがありましたよね。ディープキスがヒントだから。牛タン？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 タンで。いいとこつくね。マジか、そうなの？八つ橋ぐらいのものだったんだけど。答えはね、はい、おにぎり。あ、おにぎりか。あ、なるほど。あ、なるほど。お母さんの微生物がね。まあ、そっか。子供にダイレクトに行くんだ。確かに。手で握るじゃない。そうですね。だから、お母さんの微生物がダイレクトに子供に行くから、微生物交流が盛んなんだって。まあ、なるほど。理にかなってますね、めっちゃ。確かに。だからね、この前の翡翠ユニバのケルマさんね、まあ、毎月来てくれるんで、はいはい、毎回違うコンセプトで、はいはい、ワークショップやってくれるんだけど、はいはい、うん、みんなでね、うん、おむすび作り合って、お互いに交換して食べ合うっていうワークショップ。なるほど。ちっちゃいおむすびをね、みんな握って、なるほど、それを交流し合ってね。そういうことか。店内のベロチュー。なるほど、おにぎりでできると。お腹も満たされるし、ちょっと言うとちょっとあれだけど、なんか、まあ、同じ効果が。うん、いや、なるほどね。多様性をね、まあ、この微生物の多様性が免疫力につながっている。なるほど。いや、おにぎりってすごいですね。いや、ちょうどでも、そしたらグリーンズの6月にね、おむすびをの先生のイベントあるじゃないですか。6月の17、うんと、17ですよね。でそこにね、うんうん、お塩って結ぶ力があるので、あ、お塩を使うと おむすびっておにぎり使うじゃないですか。そっかそっか、そうですね。これがね、おむすび塩、お塩って結ぶ力があるから、うん、そうだ、これが本当の縁結びだ。ああ、本当だ、縁の、お塩の縁も、塩の縁で、これが本当の縁結び。わあ、なるほど、深い深い。うん、まあ、こういうね、楽しいワークショップ、ケルマさんも毎月やってるんでね、はいはい、もう興味ある方は、ぜひ私のオンラインサロン、翡翠ユニバにね。最後、がっつり告知するんですね。最後、がっつり告知。CM タイム入ってる。そうですね。確かに、それで言ったら、その、確かに、その、ケルマさんのね、エッセンスが毎月できるユニバ、オンラインサロン、翡翠ユニバですね。まあ、これはまた別、別途料金で別料金になるんで。そうですね、オンラインサロン。毎月ケルマさん呼んでね。うんやってますんでね。まあ、あと、はい、
僕のスペシャルレクチャーも昨日も収録してたんだけど、はい、まあ3時間講演して、うん、そうですね、いろんな聞くのも迷惑か聞くのも大変っていう公開収録がねあるっていう3時間も語って、ね、Zoom だとね、なんかまあそこで詳しく話したんでここで話せないけど、25年来の夢が叶っちゃって、それで3時間も語っちゃったんだけど、それはね、25年来の夢だと3時間はいいんじゃないかな、もう全然許されると思います。あと、うん、僕のスペシャルレクチャーが毎月1日にあって、15日は他の先生にね、いろんな興味ある、うん、僕がやばいと思ってる先生に取材に行ったりね、なるほど、いろいろ今度は夏はね、翡翠海岸に翡翠を取りに行こうっていう、また再びやるんだけど、いろんな催し物があるんでね、そうですよね、一攫千金翡翠海岸に行こうっていうバウンティーハンター的な感じでやります、ね、楽しいですね、なんかいろんなコンテンツとかいっぱいありますもんね、リアルもオンラインも、ね、そのなるほど、ね、お花見で桜をみんなで見に行って、はい、橋本をね、和則さんっていう、はい、まさくんも撮ってもらった、そうですね、僕が表情を撮らせたら、その人の素の表情をね、美しい表情を引き出す、うん、世界一のカメラマンだと思ってるんだけど、いや本当ですね、お花見に行ってね、うん、その写真を撮ってもらおう、撮影会しようっていうのもやってね、それもね、うん、大反響だった。いや絶対ですよね、みんな橋本さんの顔、写真見てね、はい、もう自分ってこんなに素敵だったんだって、みんな喜んでた。本当にそう思うなりますよね。でね、俺の写真がまためちゃめちゃかっこよく撮れてる。はい、あ、翡翠さんも撮って、逆に翡翠さんが撮られてるのを見るのも貴重ですね、そういう意味で言ったら。めちゃめちゃかっこよく撮って。確かにいいですよね。もうこれ見せられないっていうぐらい、うん、ファンが増えすぎて、こんな写真見せれないっていう。そういう逆の悲鳴、嬉しい悲鳴。これはね、みんなそうなっちゃう。いやでもそうですね、みんなそうなっちゃう、みんな自分に惚れちゃいますよね、もうしかも不自然なかっこよさじゃなくて、うん、確かに素の自分なんだけど素敵な表情になって、確かに橋本さんはその相手の素の素晴らしさが見えていて、うん、一瞬で撮れるのね、本当ですよね、撮影終わるのが本当早くてすごいですよね、びっくりするぐらい早いんだけど、びっくりするぐらいいい写真になってる、うん、いつ撮ったんだろうと思いますもんね、なんか、はあ、そういう、まあちょっと脱線しちゃったけど、まあ、そういういろんなね、CM タイム入っちゃったけど、CM タイム、そうですね、結構長めの CM に今タイム、でもそのおむすびね話、本当にさっきも言ったんだけど、僕たちがね石川先生という方と6月17日に、はい、おむすびの会っていうのでね、クリーンズ、ね、大阪でやりますので、うん、そちらはまだ募集してますので、クリーンズね、はい、まさにおむすび の、はい、あの講座やりますんでね、そうですね、ちょっと、ね、それも受けてほしいですね、でその前日が佐藤健さんとね、はい、あの食べる瞑想とクリーンズトークライブっていうことで、あのその2日間ね同じ場所で大阪のトラウサトラとウサギの茶飯仕事で、ね、うん、開催しますので、人気のねお米屋さんでやります、そうですね、それこそお米なので、ね、やっぱり おむすびとのね親和性もすごい深いですし、ね、ちょっとそのせっかく今の話聞いたらますますねちょっと楽しみですね、うん、なんかあのケルマさんがねやっぱりその、うん、あの、うん、例えば、はいはい、よく噛むの大事って言いますね、うん、あれ唾液と混ぜることで、はいはい、微生物が先に消化してくれるからね、よく噛むのってだからよく噛むことって、はい、うん、回数噛むことに本質はなくて、なるほど、唾液の中に混じってる微生物と食べ物を絡ませ合うっていうのが本筋なのね、うんうん、そこを知りたいですね、確かになんかそれ知るとまた変わりますね、そうそう、だから、うん、でしかもその微生物たちっていうのは、うん、その人間よりもその、うん、進化してるから、うん、その調和を持てたりね、うん、あの血液を作ってくれたり、確かに体の中の微生物の方が人間の意識よりも進化してるから、うん、そのでしかも微生物同士がネットワーク作ってくれるんだ、うん、あ、交流してるんだそこで、うんうんうん、だから例えばね、うん、これ実験でね、うん、あの生卵に、うん、そのずっと長持ちしてねって思いで、うん、キスした生卵とそのまんまの生卵で放置しておくと、うん、キスした方は唾液をちょっと入れた方は全然、うん、腐らないでねって願いを込めた唾液をちょっとキスすると、はい、生卵にキスした方が全然長持ちする、すげえ、それ実験してみればすぐ分かる、そっか、家でできますもんねそれは、うん、
面白いですね。で、どうするかっていうと、はい、そのケルマさんはその、はいはい、これからはその、うん、やっぱり農業がね、食料だとかいろいろ来る中で、うん、まあ、家庭菜園でいいって言ってるんだけどね、うんうん、そのおすすめしていて、うん、で特にね、何を植えるっていうのをちょっとど忘れしちゃったんだけど、うん、何だったっけな結構気になりますね。でも思い出せたらラッキーだけど何だっけな、まあ、今急に気に、あ、植えるといいよって言ってたので、ね、あ、ホーリーバジル、あ、ホーリーバジル、ホーリーバジルを家庭菜園でいいから植えるのをおすすめしてて、うん、聖なる、あ、そうですね、あれなんだよね、確かに確かに、でそれをね、うん、その、うん、どんな世界になってほしいかっていう自分の願いを願いながら、うん、その種にキスして植えると、その自分の願いがね、はい、金のネットワークとともに広がっていくのね、はいはい、だから、うん、その自分の願いがを、うん、その含んだ微生物たちが広がっていくから、うん、そういう願いを込めたね、うん、そのピースフルでハッピーな願いを込めた微生物が増えると一気に地球をネットワークで、うん、微生物の力でまず、うん、地球を変えていくっていうのが最速だと。なるほど、それで世界最速ってことですね。そうで、誰でもできるじゃない。確かにできる、それは。微生物って増殖するし、うん、で、ね、その福島の方の原発なんかも、うん、その放射能なんかも微生物で消えたっていうね、うん、あの話もあったりするし、本当に微生物って力を持ってるので、あのその微生物のネットワークにね、そこに人間のその調和の思い、願い、希望を乗せた種をキスしてね、うんうん、その種をどんどん植えることで、うん、まずは、うん、あの微生物からね、うん、願いを、なるほど、ハッピーを、ピースフルな調和を、うんうん、微生物から広げていくことがね、この世界を変える最短コース、なるほど、できますね、それは確かに、はい、まあ、すっごい大事な裏技と思って、確かにそうですね、うん、それはできますね、誰でも確かに、うん、ひょっとしたら祈り、うん、祈るよりも早いかもしれない。そうか、形になるっていう意味ではそうですね、うん、確かに確かに、だから祈りプラス微生物、そうですね、祈りを微生物に託して、うん、この世界がハッピーになるようにね、うんうん、自分も含めてこの世界がハッピーになるようにっていう全体調和を、うん、ラブ&ピースの願いを託して、うん、種にキスして、うん、祈りを種に込めて微生物で、うんうん、土から全部変えていく、あ、いいですね、めっちゃピースフルですね、なんか想像しただけはなんかめっちゃいいですね、そう、それがね、なるほど、世界最速で、なるほど、世界を変えて誰でもできる、ぜひやってほしいですね。あ、ちょっとベロチューって言った時はどうなるかと思いましたけども、素晴らしい話でしたねいや本当感動しましたね、なんかベロチューといえば、はい、もう作るんだからね、まあ、そう、僕そんなキャラでしたっけ急になんか急に微妙なキャラになったらハレンチ系だったんですよ、なるほど、まあでもおにぎりのおむすびのね、おむすびの金の力、ネットワークですね。微生物の。ありがとうございます。はい。はい。というわけでね、はい。ピーコ太郎と、サインチェンツのマサの、笑う門にはグリーンズ。ありがとうございました。ありがとうございます。